ます。インターネットビジネスなら、週末企業はどういう方法がありますでしょうかというご相談ですね。海外中希望されている方のご相談です。週末企業の手段、週末企業するにはどうすればいいでしょうか、週末企業で稼ぐにはということなんですけども、まあ、週末企業どれぐらい稼ぎたいかですよね。まずあなたがお勤めの場合、年に20万円以上稼ぐ場合は確定申告が必要になるというのが覚えておいた方がいいかなと。でそれ以上稼ぐつもりであるのであれば、手段はいっぱいあります。まあ、お小遣い稼ぎではなくてですね、やっぱり長く安定して稼ぎたいですよね。で一番いいのは週末企業で、やってうまくいったら、それをメインに、仕事にしていく、要はもう会社の方は逆にサブにするとかですね、まあ、週3回ぐらいの仕事にするという方も結構僕のコンサル生さんでいらっしゃいます。もう本業の週末企業の方で月60万円以上稼げるようになったので、本業の方では10万円ぐらいでもいいですと。本業というか元々 の、 お勤めですね、まあ、そういう方もいます。なので週末企業をしっかり